するしない？鈴木太郎に100の質問100やろ。パッパって感じで、パッパって感じで太郎さんに質問に答えていきます、はい、答えていただきたいと思います。次行こう。93番、何か悩み解決したいこと今ありますか？うまく喋りない、うまく喋れない今、今喋ってないですもんね。なんていうの、え、結構それでも伝えるのはそんな苦手には感じませんけどね、お話聞いて。違う違う違う、やっぱり魅力がないんですよ。え、なんか俺にですか？そう、太郎に魅力がない。あ、なんかちょっと頭でっかちな、ちょっとまだろっこしいこと言うじゃないですか。でも麻雀ってやっぱり自分らしくかっこよく打ちますみたいなのは僕もう嫌なんですよよく聞くワードですけどね。麻雀に自分らしいとかないと思ってて、だってスポーツじゃないし、そういうどっちが技術が勝ってるかっていうのを比べ合うゲームに自分らしくとかなんかかっこいい風のセリフとかいらないと思っちゃって、はい、それをかっこいい風のセリフを書くのがもうね、うん、嫌なの。あ、自分としてはそういうのを使いたくないと。それを麻雀感を曲げてるような、なんていうの、なんか麻雀に美談を求める姿勢みたいなのが嫌いでなんかそういうことを言えなくて、はい、でも言った方が評価されるもどかしさみたいな、なんていうの、分かります？でもそういう人を見た時の方が応援する時に気持ちが入りやすいっていう人間的心理は理解ができますよね。そうってことですよね、多分ですよね。だから一番になりたいんですよ、正直に言うと。でも一番になるためにはやっぱ好かれないといけないんですよね。そうだ、そのためにはそういうなんか矛盾しちゃうじゃないですか。いや、やってみたら一回なんかそういう、そういう太郎さん出してみたらいいんじゃないですか。かっこいいマジでしますみたいな、うん、いや、もう僕はファンのみんなのために今日は新たな太郎出していきますみたいな言ってもいいんじゃないですか。懐かましいだから僕はもう単純です。応援してくれる人が自分が勝ったり面白いことやった、面白いすごい選択やってくれて喜んでくれたら嬉しい、うんうんうん、の気持ちはめちゃめちゃある。じゃあもういいじゃん、喜ばせ、みんなを喜ばせるために僕は頑張りますわ。スマートでかっこいいですよ。それもやだ、まあ、それはいい、 OK です。だけどそれだと増えないじゃないですか、応援してくれる人が。あ、じゃあ増やすためにはそういう道を通らずに増やすためにはどうしたらいいのかってことですか？まあ勝ち続けるしかないと思うんですけど、まあ、成績がまず第一ですね、そうなるとね。でもそこまで麻雀って勝てないんですよ。まあね、4分の1トップですからね。それたまには気の利いたセリフも言わなきゃいけないかなと。でもね、思うんですけど、太郎さんの魅力ってそういうのがなく積み隠さずその人間の個性出してるとこだと思うんですけどね。だからそれもっと出しちゃえばいいんじゃないですか。え、どういうことですか？え、その面白い太郎さんをもっと知ってもらえばいいじゃないですか。こんなにだって面白いんですよ。いや、わかんない。マイナス4出てこないぐらいですだからなんかわざわざかっこいいセリフ並べるっていうよりもありのままで魅力的な素材だから、それを出してそういうなんかこと吐くのも嫌なんですよねって言っちゃえばいいですか、みんなに。言ってますよ。だからもっと言っちゃえ、もっと発信して。でも違うんですよ。でもやっぱり、うん、だったらツイッターとかも僕実は好きじゃないんですけど、ツイッターとか見てるとかっこいいセリフがいいみたいな人やっぱ多いんですよね、うん、そうするとなんかなんていうかな、そういう風にしなきゃこういう人には応援してもらえないかなっていう気持ちになっちゃうわけです。一回やってみたらじゃん、かっこいいこと。いやでもなんか嫌なんですよ。つぶやいてみたらいいじゃないですか。ダメです。なれない、なれない。その悩みは解決できませんなんでよ解決してくれる。だってできないじゃん、できない、やれないし。でもファン増やしたいし、でもそういう人が増やしたいっていうか応援してほしいのね。え、応援してほしいよね。でも応援するって要はファンですよね。そうですね、そうだね。じゃあもう全国回ったらどうです？地道に活動して増やしていくスタイル。あ、触れ合って、実際に触れ合う。あ、それはありですね。触れ合って太郎さん知ってもらって、これからもよろしくお願いしますっていう活動を広げていく。太郎さんに出会えるチャンスを今後増やせばいいじゃないですか。みんなが増やす。いや、みんなが会えるチャンスを太郎さんが増やす。おお、そうですね、うん、そういう風なことが必要かもしれないですね。イベントやってこう、せっかく面白いのに。そうすか、うん、次いきます、ね、94番、ぶっちゃけ今一番欲しいものなんすかね。テレビいらないしね
今、うん、買おうか悩んでる。お、なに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 。ものは何ですか。服とお洋服、靴と、はい、靴と、あとこれなんだっけな、買い物リストこの間書いたんですよ、うん、パソコンのメモ帳に開いて、かわいい。で何を買おうか、でも意外とメモしたのに忘れちゃった。見出すと悩んじゃって、うん、買えなくなっちゃう。なんか服とかパッて買ったりしないんですもんね。そう、靴とかだってもうパッて買っちゃえばいいのに、クリッククリックしちゃえばすぐ買えますけど。でも意外とそこなんかね、慎重になっちゃうの。なんかこれこっちの方がいいんじゃないかなとか。買い物は慎重派なんだ。そう、かわいい。なんでだろうね。ねえ、損したくないとか後悔したくないとか、そういう気持ちが出るんですかね。なんか無駄遣いいっぱいしてるのに、そういうところだけなんかケチっちゃうんだよね。へー、なんかなんでだろう。わかんない。なんだろう。無駄を省くんだったら他に省くとかいっぱいあるのに、なんか買い物になると値段比べちゃったり、うん、まあでも悪いことではないですからね。でもそんなね、別にそう値段比べてるぐらいだったら買っちゃった方が早いのに、はい、とか、あとショップの評価とか見ちゃったりして。あー、わかる気がする、うん、なんかちょっと評判良くなかった。なんかでもその方が慎重好きですけどね。あとなんか嫌なショップにで買っちゃうのがちょっと悔しいとか、評価低いとことかね。なんかお、なんていうの、悪いやつらになんか貢献しちゃうのが嫌だみたいな気持ちとかもちょっとあったりして。そうなんだ。じゃあ次の質問、95番、月で一番お金を使うものは何ですか。タクシー代、お家の家賃、家賃以外でタクシー代結構乗るんですか。そうですね。ちなみに月おいくらぐらいタクシーでお使いになる。でも最近はドリブンズが結構出してくれたりすることが多くて。そうですよね。自分で払うタクシー代って月でいくらぐらいですか。あの結構あ、まあ、飲み代もちょっとかかるかもしれないですけど、行きは電車で行くんですけど、飲みに行ったりすると帰り結構タクシーになっちゃうんですよね。相当行くでしょう。そんな近場ばっかりじゃないですよね、きっとね。いやでもだから家も結構の、あ、すぐどこでも行けるような場所に。そうなんですよ。そっか、じゃあそんなにか。だからまあ大体2000円とか2、3000円ですけど。じゃあ全然それならそんなに痛くはない。はい、よかった。でもタクシー代も結構使うんですね。うん、まあだからスイカですよね、一番使うのは。そうですね。電車も、タクシーも、タクシーも今ね、スイカですね。コンビニもほぼスイカ使ってて、まああれめっちゃ便利ですね。うん。よかった。タクシー代が一番です。次、96番、今までで一番頑張ったなと思うこと。生きてきて頑張ったな、全部あんまり頑張ってこなかったんですよね。あれ、勉強はそんなに、だってもともとピークでできた時だって勉強頑張ってたって言ってもそうでもないんですか。全然、僕は中学時代はめちゃめちゃ真面目に勉強っていうか真面目だったんで、うん、あの勉強はしなかったですけど、授業を毎回聞いてたんですよね。それだけでなんとなくできたんで。テスト手取れたんだ。そう、賢い子ですね。まあ、授業はその代わりちゃんと聞いてました、うんうんうん、で、高校入ってから勉強しなかったんで、もともと勉強してなかったから、授業中しか。で、高校入っても勉強しなかったら全然置いてきぼりになり。頑張ってないぞ。頑張ったのは麻雀じゃないですか、だから。でも麻雀自体も頑張ったっていう認識はないんですよね、自然と。おお、そうなんだ。あ、でも一番頑張ったのは僕あれかもしれない、お店をやった時に、はいはい、パソコンで、まあ、じゃあ AI みたいな、まあ、AI と呼べるものではないですけど、はい、あれを作ろうとしたことがあって、独学ですごいホームページ見ながら Java の勉強して。え、それをやってた時があるんですか。そう、で結構行ったんですよ、うん、結構パソコンの黒い DOS、はい、ウィンドウ上で打開選択をするみたいな、コンピュータの AI が勝手にみたいなものを作ったことあるんですよ。それなんでやめちゃったんですか。え、そこまでしかできなかった。結局つまずいちゃったんですよね。ああ、そういうことか。処理速度が僕が構想した、やっぱ難しいんだ。そう、3点数によって、まあ、そのパソコン上で CPU が答え出すのにピッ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 みたいなの出るんですけど、最初が3点数が遠いともう30分以上固まっちゃう。それだけ複雑なんですね。まあそれ、まあ、スムーズじゃなかったかもしれないのも含めて、そこにまださらに追加する予定がいっぱいあって、絶対処理できないと思って。一人じゃ厳しいかも。確かに
さあ次いきます。97番、今までで一番思い出に残っている出来事。最強戦勝ったこと。おー、やっぱ違いますか、景色。はい、なんかオーラスにスワンコツのと逆転したんですよ。ほぼ無理だと思ったところが、その瞬間に、なんか当時モニターがあってバリケードみたいなので引きられて、みんな四隅のモニターとかで見てたんですけど、上がった瞬間にもう後ろからおーって顔が聞こえて、その時あの村上純とか、まあ水巻くんとかいたんですけど、が走って駆け寄ってきて、すげー、なんかもうなんもうその時どうなんなんかもみくちゃな感じになったんですけど、その時の印象がね、嬉しさとともにみんながこう、いやなんか分かります、バリケードを越えてガーってくる感じのイメージが、いやいいですね、いい思い出、ね、素敵、はい、それが一番いい出来事。さあ今までいろいろ聞きましたが、まだ語ってないこと、ありますか？98番、語ってないことはいっぱいあるんじゃないですか。聞いてもらえれば逆に出るのに、言うけどみたいな。でも結構聞きましたもんね。麻雀の話は話し出せたらキリがないぐらい話したいですけど、それは多分語りきれないですもんね。もう語りきれないですよ、ね、さあここまで99番、長かった質問ですけれども、いろいろ太郎さんの人間見てみんなに伝えることできました？ここまでの質問で僕自身が今のとこね、はい、異世界が好きで家にテレビがなくで、あの思ったことはすぐ口に出してしまう、映画は見ません。もう全く、もうめちゃくちゃつまんない男じゃないですか。でも、ね、楽しかったです。でも、でも、マージャンしか取り柄がない人間なんですよ。はい、特技はマージャン。はい、カラオケは歌いません。メドレーで逃げます。あとはでも、もう仕事に関してもそうですし、やっぱりマージャンに関してはかなり誠実で、いいブレがなく、まあ、それはそう、それはもうずっとそれ、ね、マージャンしかやってこなかったんで、うん、マージャンだけは裏切らない気持ち、基本はもう根本的にオタクなんですよ、僕は。オタク気質なんで、もうマージャンしかできない人、それ以外は興味のあるところはそんなに興味持つけど、興味のない分はもうどうでもいいと思って生きてるで、なんかすごいさっぱりした方なのがすごい伝わりますよね、わかりやすいし。だからマージャンのことは譲れないものは絶対譲れないんで、相手が誰だろうが譲らない、うん、でそこに結構政治的に圧をかけてくる人がいると、めちゃめちゃ反発する。政治嫌いだしね。政治でマージャンを曲げさせようとするのはもう耐えられない。政治嫌いだけど異世界好きっていうね、はい、かわいい一面もありました、はい、またね、アニメもいろいろ教えてくださるので、ぜひ皆さんチェックしてみてください。さあでは、そろそろ最後の質問に行きます。あ、質問じゃない、最後にファンのね、皆さんだったり見てくださった方にね、ぜひお言葉いただければなと思います。太郎さんのこの動画を見ていただきありがとうございます。あの硬い、まあ、あの応援してくれる人は僕もなんか喜んでほしいし、幸せになってほしいし、もし僕が麻雀つの見て楽しいって思ってくれたらめちゃめちゃ僕も嬉しいし、本当そういう気持ちがめちゃくちゃ強いんでね、かなりそれを熱く語ってましたね、はい、ただもう応援してくれない人は別に楽しくなくてもいいと思っちゃう。一言いらないから、いらないから。そうだ、言っちゃう、余計だよ、余計だよね。そこだよ、さっきほら学んできたこともほら今カット、いや、何使う、もう使う、でもいいですよ、もうそれぐらいもう割り切っちゃってる。それでいきましょう、タロさんは。そのピュア度でいこう、はい、うん、おいで。だから、うん、応援してもらえるように、あ、ドリブン過ぎてね、そうね、応援してもらえるように、あのいい麻雀を、あの僕の麻雀の特徴としては、はい、多分意外と面白いんじゃないかな、あの意外と人が取らなそうな、ちょっと一見ありえなそうでも意外と、あ、それありじゃないみたいなのをやってるつもりなんですよね。だからそこを見てもらって、意外とそれありだよね、意外と面白い選択するよねっていう風に言ってもらえたら僕も嬉しいんですよね。でそういうことをやりながら勝って、でその勝ったことによってチームも勝ってみたいな、それで面白いと思ってくれたらもう最高なんで、これからもそういう温かい目で見てもらえると本当嬉しいです。はい、
ありがとうございます。